はい、おはようございます。はい、昨日ですね、私18時半ぐらいにちょっと軽く言うね、1時間30分ぐらい寝て、ちょっとまた起きてなんかしようと思ってたら、丸ごと11時間ほど、11時間じゃねえか、ほぼ12時間寝ちゃいまして、今朝の6時35分でございます。6月の13日の朝6時35分。はい。そしたらですね、起きたらですね、見事に BE:FIRST のパフォーマンス、アパートメントバンドですね。アパートメント B で放送されたアパートメントバンドのグローアップ、こちらの方が公開されておりましたので、私朝から見ていきたい。いいじゃないですか。12時間寝た後のグローアップ。おはようございます。Good morning.さあ見ていきましょう。お願いいたします。せーの、ポチリンコ。トランペットがやばいよね。大好きよ、この曲大好きだからね俺。変わらないでそのままの君がいい、僕の何を見て言うの、気のせいも遠いだけのことなのに、身だしなみに気をつけて、手は引く胸を当て、夢とリアルの狭間でもがいて、僕らは何も変わってない、そのために変わってくる、変わろうとしないのはなんで、買いに来たってだけ、あれは素晴らしい、これも素晴らしい、その先が見たいんだ。 You don't need to know everything、 きっとわかりこない、ゆかがめ運ぶね、邪魔者なんていない、正解なんてない、だから探してた。ありのままされどただ無意には過ごせず、有意自然不意して揺るがす典型的なクリシェ、全部先見の目で先輩つける1、2、3、先手打ってつく1 BE:FIRST、 一時代気づく深夜一時代、僕らは何も変わってない、何チーズなんて、ただじっと待ってたって、何チーズ something、 追い止めすぎないで It's OK、 一つ飛ばしの階段を蹴飛ばして、そこはセアダムで Underground、 僕らは何も変わってない、そのために変わってく、そう何も変わってない、そのために変わってく、うわー素晴らしい。ちょっともう一回聴こう、聴きながら行こう。この曲はもうそもそも大好きなんですけど、こうみんなのこのリズムがいいってことがもう再確認できるよね。
でやっぱ有線マイクってことでやっぱ艶が出るね、アナログ感が出るというか。変わらないでそのままの君がいい、僕の何を見て言うの、気のせいも。 BE:FIRST はねみんなね音符が細かいのよ。ベースの音もいいね、何の歪みも入れてない。こうビート感ほんとクリックにタイトで、あんま走らないね。こうなんか張らない、こうこのバンドに合わせたみんな歌い方してるんだよね。これとうとう来ました、ソーシットさん。ギターの人じゃないからね、ラッパーだからね、ようやく来たって感じ。すごい綺麗なファルセット、素晴らしい。このレオさんのこれがすごい効くよね。ヤングとアダルトとのこのケミストリーね。みんな分かってる？この部屋の中でドラム叩くっていうのがめちゃくちゃ難しいこと。ソフトに叩くのがめちゃくちゃ難しいのよ。素晴らしい。この演奏タイムも本当素晴らしいね。いや、この曲が大好き。そしてやっぱバンド大好きなので、朝から12時間寝てグローアップした状態で、これグローアップ聞いて、めちゃくちゃグローアップよくわかんないですけど、朝からグローアップ BE:FIRST を見れて最高でした。